サムライ D1 マッチナンバー18アルダー半導体ベルコスタ福井、ともにここまでリーグ戦は1勝ずつ。前の試合今シーズン8勝利のアルダーは連勝をかけて、一方ベルコスタは勝ちますと開幕戦以来の勝利となります。第1クォーターはスコアレスで、第2クォーターです。先制したのはベルコスタ、右サイドから合わせたのは石田兵馬、素晴らしい反応でした。この石田の得点で第2クォーター18分、ベルコスタ福井がまず先制点を挙げます。さあ、そして第3クォーター、ゲームは後半です。追いかける展開のアルダー反応、これ高い位置でボールを回します。そしてここで一度右サイドに送って、この狭い右サイド、見事得点を挙げたのは田中大成でした。田中大成移籍後初得点。第3クォーター39分アルダー反応、同点に追いつきます。さあ、そしてゲームは最終の第4クォーターです。同点に追いついたアルダーはこのリバース、ゴール前ゴールキーパーと1対1になった北里が落ち着いて決めて、これで2対1。第4クォーター48分、今度はアルダー反応リードと変わります。さあ、ベルコスタを追いかける展開になりました。第4クォーター50分です。スクープパスが通って、そして縦パス、ここでサークリンで、今度はベルコスタ福井1対1、ゴールキーパーと、まあ、冷静に決めて、石田が今日2点目。残り10分で追いつきましたベルコスタ福井です。さあ、残り時間も少なくなってきました。第4クォーター54分、ベルコスタ相手のボールを奪って、そしてパスが通ります。左サイド、ここでペナルティーストローク、ゴールキーパー飛び込んできたところ、ペナルティーストロークをもらいました。そのペナルティーストローク、ベルコスタ福井決めたのは渡辺康太です。これで残り6分、またベルコスタ福井リードに変わります。そしてその1分後、アルダーです。ここも右サイドからドリブルで仕掛けていって、そしてペナルティーコーナーを取ります。さあ、アルダー反応、同点のチャンス。このペナルティーコーナー決めたのは藤島来輝でした。これでまたアルダー反応、同点に追いつきました。3対3。さあ、そして残り5分です。このまま引き分け、シュートアウト戦に持ち込まれるかと思いましたが、残り2分、アルダーがペナルティーコーナーを取ります。そのペナルティーコーナー決めたのは北里健二でした。北里この試合2点目。第4クォーター激しい打ち合いになりました。まあ、結局58分の北里のペナルティーコーナーからの得点が決勝点となりました。4対3、アルダー反応がベルコスタ福井を破っています。 BOM に輝いたのはこの試合2得点の北里健二選手。その北里選手には山梨県ホッケー協会桜本和幸様から桃がプレゼントされました。サムライ D1 マッチナンバー19は山梨学院オクトーバーイーグルス対ブルースティック滋賀、1分け1敗とまだここまで勝ちがない山梨学院、ホームで今シーズン8勝利を狙います。一方、連敗は避けたいブルースティック滋賀、昇格してきて D1 の舞台で今シーズンの3勝目を狙っての今日の山梨学院戦です。第1クォーター11分、まず最初のチャンスは山梨学院、このドリブルから振り向きざま、これが見事に決まって山梨学院オクトーバーイーグルス、第1クォーター11分大畑優吾の得点で先制をします。素晴らしいゴールでした。さあ、第1クォーターは山梨学院リードで終了。第2クォーターです。今度はブルースティック氏がここからダイレクトで見事ゴールを決めたのは嵐谷陣。この嵐谷の得点で第2クォーターブルースティック氏が同点に追いつきました。
同点に追いついたブルースティックシガー、第2クォーター28分です。右サイドから仕掛けます。ここドリブルで抜いたところファウルをもらって、そしてまた右に振ります。ここでサークリン、ゴール前混戦になったところ見事押し込んだのは山崎浩二。第2クォーター28分山崎の得点で2対1、ブルースティック滋賀1点リードに変わります。さあ前半はブルースティック滋賀のリードで、ゲームは後半第3クォーターです。リードしたブルースティック滋賀、第3クォーター34分です。このスクープでサイドを変えて、そしてサークル内ペナルティーコーナーを取りました。追加点のチャンス。このペナルティーコーナーがデザインされたプレーでした。山崎浩二が今日2点目。ペナルティーコーナーからの得点で3対1、ブルースティック氏がリードを広げました。さあそして第3クォーター、今度は45分です。ここもペナルティーコーナー、決めたのは香取でした。早くも香取が今シーズン5点目を挙げて4対1、リードを広げます。さあなんとか反撃したい山梨学院。第4クォーター54分です。倒されてここでペナルティーコーナーです。そのペナルティーコーナー決めたのは清水美月でした。これで山梨学院1点を返します。4対2。しかし山梨学院の反撃もここまで。ブルースティック滋賀が山梨学院を下しまして、今シーズンの3勝目となりました。POM に輝いたのはブルースティック氏が山崎浩二選手。この試合2得点の活躍でした。その山崎選手には山梨県ホッケー協会桜本和幸様から桃が贈られました。サプライ D1 マッチナンバー20、福井工業大学対ブルースティック氏が、まだここまで勝ちがない福井工業大学。ブルースティック氏がは前の試合攻撃陣がいい形を見せて初の連勝を狙います。さあ第1クォーターはともに得点なくスコアレスで、第2クォーターです。第2クォーター22分、ブルースティック氏がペナルティーコーナーを獲得。そのペナルティーコーナータッチで合わせたのは畑野周平。畑野の得点で第2クォーター22分、ブルースティック滋賀が先制点を挙げます。さあ先制点を取ったブルースティック滋賀、第2クォーター終了間際30分です。ここも右サイドドリブルで行こうとしたところ、ペナルティーコーナーです。そのペナルティーコーナー、ここもタッチで合わせます。渡辺寛太のタッチシュートが決まりまして2対0、ブルースティック氏がリードを広げます。さあ前半はブルースティック氏がリード、そしてゲームは後半第3クォーターです。今度は福井工業大学、決めたのは佐伯光大でした。この佐伯の今シーズン初得点、福井工業大学2対1、1点差と迫ります。1点を返されたブルースティック氏が、第3クォーター35分一度ゴールキーパーが弾いたところ、押し込んだのは犬飼大輝。犬飼の得点3対1、リードを広げます。そして第3クォーター終了間際45分、ここもブルースティック氏がです。大きな展開から右サイド入れ込もうとしたところでペナルティーコーナーを取ります。このペナルティーコーナー決めたのは渡辺寛太、強烈なシュートでした。渡
渡辺の得点で4対1、リードを広げたブルースティック氏が第4クォーター52分です。ここも右サイドからリズムよくパスが回ります。そしてこのスクープがサークル内通ったところ、この狭いエリア決めたのは犬飼大輝、ナイスタッチシュートでした。第4クォーター52分、犬飼の得点で5対1、ブルースティック氏が4点リードに変わります。結局このまま試合終了、ブルースティック氏が福井工業大学を下しました。 POM に掲げたのはブルースティック氏が渡辺寛太選手です。その渡辺選手には山梨県ホッケー協会矢崎美希夫副理事長から桃が贈られました。サムライ D1 マッチナンバー21、山梨学院オクトーバーイーグルス対岐阜朝日クラブブルーデビルズ。ホームで首位岐阜朝日クラブを迎える山梨学院、連敗を止めたい今日の一戦です。まず第1クォーター5分、岐阜朝日クラブの攻撃、左サイドで、そしてゴール前タッチで合わせたのは佐橋翔太でした。岐阜朝日クラブ、この佐橋のタッチシュートが決まりまして、第1クォーター5分、1点を先制します。さあそして岐阜朝日クラブ第1クォーター15分のプレーをご覧いただきます。左サイドから ここで素早い展開、スクープを使って、これがペナルティーコーナーになります。そのペナルティーコーナー、このフリックシュートが決まりました。山田彪太、第1クォーターペナルティーコーナーで追加点を挙げました岐阜朝日クラブです。第2クォーターリードする岐阜朝日クラブ、28分のプレーをご覧いただきます。ここでボールを奪って、そして右サイド、このシュートが決まりました。強烈な赤田の振り返りのシュート、これで岐阜朝日クラブ追加点3対0となりました。反撃したい山梨学院は第3クォーターです。44分、この吉岡の得点、これで1点を返します。さあ3対1でゲームは最終の第4クォーター、朝日クラブは柏木が決めました。柏木蓮の得点で追加点4対1とします。さあ3点差、反撃したい山梨学院、第4クォーター51分です。ここをうまくドリブルを使って、そしてサークル内でホイッスルが鳴りました。ペナルティーストロークを獲得、そのペナルティーストローク小野修が決めて1点を返します。4対2、まあ、しかし山梨学院の反撃もここまで、岐阜朝日クラブブルーデビルズが山梨学院オクトーバーイーグルスを下しています。 POM に掲げたのは岐阜朝日クラブ阿賀田俊選手、その阿賀田選手には山梨県ホッケー協会矢崎美希夫副理事長から桃が贈られています。さあそしてサムライ D1 の順位表をご覧いただきます。まだここまで負けなしの岐阜朝日クラブブルーデビルズが単独のトップ、そしてブルースティック氏がリーベ栃木と続いています。得点ランキングです。今週山田選手に得点は生まれませんでしたけども、単独トップ香取選手が5得点、そしてご覧の選手が追いかける展開になっています。サムライ D1 次回は10月です。10月12、
13、会場は埼玉アズ運動公園ホッケー場でご覧の3試合が行われます。中断間を挟んで次は10月の侍 D1、 どうぞお楽しみに。